こんにちは、すずらんこみちのすずらんです。いつも動画をご覧いただきありがとうございます。今日はリンティンの42キーのカリンバが届きましたので、こちらをご紹介していきたいと思います。このチャンネルではカリンバの練習動画や楽譜、カリンバ本体のレビューなどカリンバに関する情報をお届けしております。よろしければチャンネル登録をお願いいたします。それではどうぞ。はい、ということで今回はこちらのリンティンの42キーカリンバをご提供いただきましたので、こちらのお話をさせていただきたいと思います。まずはご提供いただきまして誠にありがとうございました。そして最初にお話をさせていただきますが、こちらまだ届いた状態でして、まだチューニングを触れていません。そして今この状態では私自身はごめんなさい、演奏することができないんです。その点についても今後少しずつお話をさせていただきます。まずはこちらの付属品をご紹介させていただきます。はい、箱はこのような真四角の大きな箱に入っております。やはり商品が大きいのでハードケースも大きくなり、そして外箱もかなり大きくなりました。こちらにLTK42W C メジャーと書かれています。ハードケースはこのようなリンティンのいつもの形状のもので、四角くなったちょっと大きめサイズのものがついております。こちらぴったりサイズで入ります。ケースに入れてみるとこのようになります。ぴったりサイズですね。あまり中で動くこともなくて、出し入れもしやすく、ゴムがありますのでパタパタ動く心配もありません。そして付属品なんですけども、説明書なんですが、こちらは34キーまでの説明書になります。42キーのものは載っておりません。そして保証書のようなカードと貼り付けタイプのピックアップをお持ちでない方はとりあえずこちらをね使ってみても意外と使えるので、はい、もしよろしければ一度使ってみてくださいね。それからクリーニングクロス、音階シール。以前はここに貼り付けるタイプのものがついてたんですけども、今回はキーに貼るタイプのものがついています。そして色分けシール、それから指サックとチューニング用のレンチがついております。チューニング用のレンチなんですけども、このようなものが入っているんですが、これね、細いし小さいのでなくしがちというか、私がなくしてしまうんですよね。1本ね、実は34キーについていたものもなくしてしまいまして、でもこれ特殊なタイプのレンチなので、六角形八角形六角形かな、なのでこれなくしてしまうとチューニングができなくなってしまうんですが、私の場合は最近はこちらの精密ドライバーセットに入っているもので代用しています。リンティンサイズだと 2.5 ミリかな。はい、これでぴったり入ります。そしてこのセットの確かこの辺りだったかな。はい、この辺りはホケまで使えるんですよ。なのでね、1セットあるとすごく便利で、意外とカリンバでも使えますよ。ということで、精密ドライバーセットっていうのを持っておくと便利に使えます。そして先ほどのレンチの形だとどうしても回しにくいんですけども、こういったものですとネジ式になっているので、くるくるくるっとできますので、すごくね早いです。チューニングもだいぶ助かってますね。私これすごくね使ってます。はい、よかったらこういったものを一つ持っておくと、普段の時にも使えるかもしれないので、よろしければどうぞということでご紹介させていただきました。こちらの42キーをご紹介するには、まずはこの34キーも一緒にねご紹介した方がいいかなと思って並べてみますね。よいしょかな。ちょっと光が反射してしまうので申し訳ないんですけども、はい、横に並べてみるとかなりの幅の差があることに気づきます。次に比較しながらご紹介していきたいと思います。まずはボディの素材です。左側はバイオレットウッド、パープルハートかなと思います。右側はウォルナットになります。そして重さなんですけども、34キーの方は 699g、
42キーの方は 773g でした。大きさはこのようになります。縦は一緒で横幅がこちらは13センチ、42キーは18センチあります。厚みも一緒になります。このような感じですね。キーの高さは気持ちこちらの42キーの方がなんとなく高いような気がします。この低音が長さも違うのでその関係もあるかもしれませんね。そしてリンティンは型番の他にも名前がついていまして、こちらの34キーの方は雪を聞く、そして42キーの方は月を聞くという副題名前がついています。それは裏側に印泥が入っているからです。雪マークはね、私すごく好きなんですけども、このね月も可愛いですよね。小さなね星も入っています。そして見えるかな、漢字でも入っています。で、漢字の横に小さな月マークと結晶マークも入っています。見えるかな。で、今こうやって見ると分かるんですけども、パープルハートの方はツヤツヤ塗装になっています。そしてウォルナットの方はマット塗装というかサラッとした塗装になっています。こうやって並べてみると横幅がねかなり違うんですけども、その割には 70g の差なんですが、それはボディの木材自体の比重の差がかなりあるからです。バイオレットウッドの方が比重がとても重たいので、その分重めになっています。ウォルナットの方が比重は少し軽かったと思います。なので大きくなった割には重さは軽減されてるのかなっていうような状態です。ですがやはり 700g、 もうこちらもね 699g だったのでほぼ 700g ですよね。700g はねやっぱ持って演奏するにはちょっと辛いです。なのでこういった私は視聴者様からいただいた手作りクッションを愛用してるんですけども、こういった感じで台にして置いて演奏をするようにしています。手首をね痛めたらね演奏どころではなくなりますので、よろしければ皆さんも何か工夫された方がいいかなと思います。そしてあと気になったところとすれば、ここのネジのところですね。最初に届いた34キーの方は特に何もないんですけども、右側の今回届いた42キーの方はネジのところにちょっとね青い塗料みたいなのがいっぱい出てきています。これは何だろうな、もしかしたら滑り止め加工がされているのかななんて思いました。ネジを外してみたところ、このボルトかなのところに青い何かがついていましたので、もしかしたら滑り止めなのかなと思いましたが、どうでしょうね。ついてたりついてなかったりはするんですけども、こちらの私用の個体はかなりついています。そして34キーの方はついていないです。そして今回のこの2台のカリンバで大きな差があるんですけども、どこかと言いますとキーの並びになります。34キーの方は17キーの半音付きバージョンなので真ん中がドになってるんですけども、今回の42キーの場合は真ん中がミになっています。このね低音の響きはすごく心地いいんですけども、真ん中がミになっていることでミファソラシドがね左側に来るんですよ。ドが左側ってことは次はレは右側ですよね。なので配置がね同じ音のレでもこちらは左側、こちらは右側になってしまうんですよ。これがね私が今すぐ弾けない原因です。例えばと弾きたいところをこちらですと指がね逆になるんですよ。難しい。なぜファからしなかったのかなっていうところがねすごく疑問です。
21キーのリンティのカリンバもあるので、その21キーを並べてその上に半音を足せばよかったんじゃないのかなと思うんですけども、それをやっていないということは何かあるのかなと思ってしまいますよね。で、ミから始まりますので、最高音がレになってしまうんですよね。こちらはドです。はい、このね最高音のミがないんですよ。これがね使いやすいのか使いにくいのかというと、使いにくいかな。はい、ということで今日はね思想はできません。ごめんなさい。順番に音だけ鳴らしていきたいと思います。では鳴らしていきますね。はい、順番にキーを弾いてみました。これだけでもかなりの音の違いが私は伝わるんですけど、皆さん動画上ではどうでしょうか。こちらのバイオレットウッドパブルハートの方は水琴窟に似ていると以前お話をさせていただいたんですけども、やっぱりクリアですごくね明るめの可憐な音がするんですけども、それに比べてこちらのウォルナットの方はやはりボディも大きいからなのか、水琴窟の音に似ているには似ているんですけども、より重厚感が増してるというか、なんだろうな、柔らかくてでもブワーッと広がるような、ブワーって伝われブワーって広がるんですよ。これはね、音は私はこちらの方が好みかもしれない。で、このねブリッジのいいところ悪いところ、いいところでもあるし悪いところでもあると私は思うんですけども、なんとなくね共鳴音って言っていいのかな、なんとなくなんとなく他のカリンバよりは共鳴しているような気もするんですけども、その音が嫌じゃないというか、好きですね。どちらかというとこちらの34キーよりは42キーの方が音により深みが増しているような気がします。こうでしょ、ブワーって気に入っちゃったこれブワーってそんな感じですね。難しいな。どうやって説明したらいいのかわからないんですけども、体感的にはこんな感じです。パラパラってなってるのがブワーって感じですね。先ほどご紹介しましたようにキーの配置が違いますので、図にした方が分かりやすいと思いますので、図もいただいておりますのでここにポンと載せておきますね。はい、このように真ん中が3で順番に上がってるんですけども、これではね通常の楽譜を弾くことはできない。こればっかり弾いてればこのキーの並びでもちろん慣れていくとは思うんですけども、私はこれだけで演奏しているんじゃなくて、他の17キーや34キーももちろん触りたいので、このままでは使えないな、頭が混乱しちゃいます。あんまり賢くないのでやっぱりね混乱せずに
同じように弾いていきたいじゃないですか。なのでこちらはチューニングを変えたいと思いますが、ちょっとね今現在その変える時間が取れないので、今回はこのようなご紹介だけさせていただきました。そうですね、音は本当にすごく好きなんですけども、一般向けかっていうとこのチューニングをね1本ずつ全部外してやらなきゃいけないので、どちらかというとマニアック、自分でカスタムをするのが好きな方向けですね。あれやこれや触りたい方にはすごくいいんじゃないでしょうか。ここの4本ぐらいのキーの4本5本6本5本ぐらいかなのキーのこのなんていうんですか、上のところがあんまり余裕がないので、多分ミより下は下げれないんですけども、ここを移動度で考えて G 調にしてみたりするのもいいと思いますし、ただ42キーもあるので、こちらがせっかくね真ん中胴から使えてますので、ファソラシと低音4本を入れて、それからドレミファソラシドと何かの調で入れていきたいななんて私は考えていますが、まだねこのカリンバにどの調が合うのかっていうのもわからないので、ゆっくり試さないとこれはね時間が足りない。多分1時間とかそんなところじゃできませんので、ゆっくり検討をしていきたいと思います。はい、最後に私からのお知らせなんですけども、こちらの42期をご提供いただいた業者様からぜひとも日本でも広めていただきたいということで、私の方にもちょっとだけね販売をしていただけないかというようなお話がありまして、私のベースのサイトで6台だけ販売させていただこうかと思います。こちらなんですけども、チューニングは届いた状態のままで私の方ではしません。ちょっとね難しい時間がね。なのでご自身でカスタムできる方向けによろしければ私のベースサイトで販売しますので、そちらをご覧ください。今現在の日本最安値で販売してもいいよという価格もご提示いただいておりますので、その価格で販売させていただきます。でも代理販売となりますので、私の方からうまくならなかったのでじゃあ交換してくださいっていう対応がね申し訳ないんですけどもできないんです。気に入って購入していただけるように今回は6台しかないので、それぞれ写真を撮りまして、そして音も撮っております。先ほどのように順番に弾いたものだけなんですけども、しっかりと音色を聞いていただいて、それからご購入いただけたらいいかなと思います。6台しかないのでね、で高いので多分そんなすぐには売れないんじゃないかなと私も思っていますし、そのように業者様にもお伝えしております。音は好きなんだけどな。でもやはりこれだけの機能を備え付けようと思うともう見合った価格かなと思っております。もうそれ以上避けることは難しいのかな。価格は私の方で決められないので、できるだけ交渉はしましたけども、この価格帯でということで。そして実は私のところに届いた時点で箱がねもう破れてしまったものがあるんですよね。例えばこの辺りにもうひびが入っちゃってるんですけども、これとあとはここですね、ここはねちょっと割れちゃったんですよね、箱が。そしてこの角もねクシュッとなっちゃったんです。この2つはさらにもうちょっと値段を下げさせてとお願いしまして、少しだけお安くなっております。そんなに値引きができなかったんですけども、最大限頑張っていただきましたので、概要欄に私のベースのショップを貼っておきますので、ぜひそちらからご覧ください。ということで今回は以上となります。最後までご覧いただきありがとうございました。また次の動画もお楽しみに。それではすずらんこみちでした。ということで今回もまさかの演奏しない動画となりました。どうしようかなと思ったんですけどね、ごめんなさい。今ねほんと子供の行事とかが重なっておりまして、秋はねほんと行事が多くってちょっとね時間が取れなくて、で慌ててやるものでもないんですね。このカリンバはねじっくりしっかり向き合いたいなと、ネジをね1個ずつ外してチューニングをするんですよ。慌ててしまうとやっぱりね辛いじゃないですか
チューニングもね楽しみたいので、このカリンバにはどの蝶が合うのかなとか考えながらゆっくり楽しんでいきたいと思います。なのでチューニングができたらまた動画でご紹介するかなと思いますが、このね低音のね響きが本当に気持ちいいので、これをどうにか活かしたいなと思います。はい、今回は一時的というか限定的な販売なんですけども、もうこれ以降は私の方では販売はいたしません。はい、なのでそれぞれの音色も私からの販売なのでね、やっぱり聞いていただいてからご購入していただく方がいいかなと思って、はい、ちょっとだけリンクを貼っておきますね。それからあと何かあるかな。送料は無料です。そう送料は無料なんですよ。私の方で負担させていただきますので、もう他の Amazon とか楽天さんからも出ているカリンバもちろん送料無料なんで、はい、送料無料にさせていただきます。よろしければカスタマイズ好きな方にぜひ。でもね、もしかしたらね、もうすぐね旧ツイッター今の X ですねで見てたら、シードも新商品が販売されるんですよね。これもねやはりお伝えをして、それでもっていう方に向けてですね、シードの方もちょっと不思議な形をしていたので、音色がどんな風なのか楽しみなんですけども、でもやはりそれぞれの個性が出てると思います。このねリンティンのこの音はもちろんシードには出せませんし、シードの音色はもちろんリンティンの方では出せません。リンティンらしさというか、こちらからさらにパワーアップしている感じもしますので、リンティン好きな方にはいいのかな。あとその中でも自分でカスタマイズをしてみようかなっていう挑戦者挑戦者って言っちゃったなはい、よろしければサイトをご覧ください。はい、ということで今回は以上とさせていただきます。それでは。